前回作成したホースリール、中心点に穴を開け、シャーペンでマークしていきます。バキュームタンクと位置を合わせて、印をつけたところにドリルで穴を開けていきます。バキュームタンクについて山岸正人様からコメントいただきました。 UV レジンの無垢材は変形するよと、マジかと思いました。分割中空化についても改めて検討してみたんですが、今回はこの無垢材のままでやってみようと思います。異素材の部品がつながるため、強度固定の関係でとても都合がいいんです。経年変化による処理も怖いなと思ったんですけども、反ったら反った状態についてもまた動画にまとめてみたいなと思います。イベントばっかり行って結構時間を使ってしまったので、これからは少し本腰を入れてプランを作っていきたいと思います。マキタの 18V インパクトドライバーにフォルフォーツでガシガシと掘っていきます。本当はボール盤でやるんだろうなと思いながらも、手でガシガシやっちゃいます。続けてこちらも同じ穴を開けます。砕けました。よく考えたら当たり前ですね。バルサ材、繊維方向の向きを変えて木工ボンドで接着します。合板を作るイメージですね。これで強度も増すと思います。鉛筆のキャップ、ぴったりです。フォースリールの芯材にします。パイプカッターでカット。網戸の押さえゴム、石井良樹様、ブルードラゴン様から教えていただきました。本当にありがとうございます。バキュームカーのホースとして使ってまいります。サイズ的にこちらの 2.8 ミリが一番良さそうでした。ただ映画で見ると2種類のホースが使われているみたいで、太い方細い方、両方使ってみたいなと思ってます。切り出した鉛筆キャップ、芯材に穴を開けます。少し位置をずらして開けた穴、上下の穴の中間部分にバルサ材を置くことで台座とします。バルサで仕切った上半分にホースを巻きつけていきます。あ、ホース暴れますね。ある程度形になってまとまってくれないとうまく収まりませんので、中に導線を通してみました。手元にあった導線 0.5 ミリを網戸の押さえゴムの真ん中に通しました。今度は収まりそうですね。その円盤、外周部にGクリアを塗り付けてホースリールの外周を取り付けます。ホースの取り出し口をカット。
アルミ線でホースの押さえ金具を作ります。できたかなと思ったんですけども、どうやらホースの回転向きが逆でしたね。後で巻き直しておきます。円柱の部品が欲しかったので、ステンレス線の入っていたケース、ちょっとだけパイプカッターでカットしました。プラ板で蓋をします。鉛筆のキャップも同様にプラ板で蓋をします。1ミリ丸のプラ棒、細かく切り出してリベットにします。リモネン接着剤を使って 0.3 ミリプラ板に均等に貼り付けていきます。地味なんですけども、こういう作業が楽しいんですよね。バキュームタンク後部、Gクリアで貼り付けます。ポンプ側、給排気口の取り付け。シャーシにバキュームタンクをビスでマウント。鉛筆キャップに蓋をしたプラ板、形を切り揃えていきます。こちらポンプに使用します。こちらはオイルタンク、ドレンセパレーターに使用します。再度パイプカッターで竹詰めします。ビスコテ用の穴を開けます。タミヤの曲がる透明プラ棒2ミリを使ってバキュームタンク給排気口に配管をしていきます。指でくにゃっと曲げると綺麗に曲がります。釣りの浮きゴムをカットし2ミリプラ棒に通します。こちらをジョイント材として使います。
先ほど作ったドレンセパレーターをつなげます。張り組みしてみます。続けてオイルタンクからコンプレッサー、戻りの部分を作っていきます。仮組みしてオイルタンクの位置、配管の位置を割り出します。位置を決めたら気に入れたと。釣りの浮きゴム位置を調整。配管戻り位置を決めたら、ジョイント材の浮きゴム、あらかじめ開けた穴に差し込みます。再度バキュームタンクとシャーシをビスコテ。脱臭機側配管を作成していきます。今回雲竜丸を作るにあたって一番気になったのがバキュームカーの構造でした。私全く分からなかったんで、どうやったらいいかなと思って調べてみました。そしたら今は YouTube の時代なんですね。リーデンオートチャンネル様、今回作るのに何度も何度も繰り返し見させていただきました。めちゃめちゃ分かりやすかったです。ポンプでタンクを加圧、減圧することで吸入排出を行っているんですね。それを知ってからどうしてもこの配管がやってみたくなって、どうやったらできるかいろいろ調べてみました。このクイッと曲げると簡単に曲がるプラ棒、これも知りませんでした。
これがなかったらなかなか作れなかったと思います。時間が経つと曲げたところが少し戻ってしまうところもあるんですが、シャーシやジョイント部で固定することによって回避していきたいと思います。配管の全体像がこんな感じです。配管をシャーシに組み付けます。そしてタンク、続いてシートデッキ上のアーチ型マーカーランプを作成します。ここはデジタルでサクサクっと作っちゃいます。硬化させたらニッパーでカット。Gクリアでシートデッキに接着していきます。本日はここまで。やっぱりホースと配管があると違いますね。バキュームカーらしさが出てきたかなと思います。この次からは雲龍丸らしさを出すために飾り作っていきたいと思います。秋のうちに終わらせるつもりだったんですが、どんどん押してしまっております。誠に申し訳ございません。なんとか遅れを取り戻していきたいと思っております。引き続きご愛顧のほどよろしくお願いいたします。高評価コメントお待ちしております。そしてぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。